または緑の乗車位置、三角印の1番から8番でお待ちください。停車駅は七条、丹波橋、中所島、葛葉、枚方市、郡江、寝屋川市、森口市、京橋、天満橋、北原、淀屋橋です。淀屋橋にはこの電車が先に到着します。丹波橋で各駅停車、淀行きに連絡します。ご乗車ありがとうございました。日本市島です。到着の電車は快速急行淀屋橋行きです。まもなく扉が閉まります。ご注意ください。